腹立つのがルーちゃんのくしゃみやな。いや可愛かったよね。あれ。可愛いかちゃうやろ。もっとルート本当のくしゃみは本当のくしゃみやってる。本当のくしゃみ。できないってさ。アクションフィクション、ほらアクションアクションフィクションそんなんじゃないです。アクションアクション僕のくしゃみはということでね。ね味方じゃないのリーナは僕の。可愛いね。味方って書いてあるよ。君の味方だよって確かに書いてるけど。そんな味方になってない言ってないよ。違うよ。繋がってんのこれ。僕に言ってるわけじゃない。でその次にコロちゃんがイラついてんねん。やばいやばい。あいつのくしゃみうざい。でミーレラ君がめっちゃ怒ってる。あ、そういうことか。流れがあった。なるほどね。サムネイルでストーリーができてて。配信されたらね。